願いします。かけそう。いただきます。美味しい。ブリブリ。何？焼いてもらいました。おお、プルプル。お酒がいっぱい売ってます。ガチャガチャがいっぱいあるよ。道路の温度計が29度でした。そりゃ暑いよ。今日は暑いね。
誘惑がありますね。とっても素敵な景色です。じゃじゃーん。乾杯。なんかメロンの匂いするよ。味もメロンの味がする。スイカかなこれ。メロンじゃない？わかんない。さっき3種類買ってきました。どれも美味しそう。絶対美味しいじゃんこれ。ちょっとこれ大きい。甘くて美味しい。ちょっと寒い。やっぱりメロンの味がする。これなんだっけな。これも美味しい。はい。かっこいい。これはもういいね。さっきのガチャガチャはこれが出ました。
これか、これが欲しかったよ。今ポケモンは見つけた数119、捕まえた数72、72匹捕まえてます。雪ポンタ雷だ。かわいい白龍。よし。
ちょっといいお寿司。まずは大好きなネギトロ。うん。うんうん。でかっ。ブリがすごい。うん。うん。ひれ。お、すごい。うん。いい香り。あく。うん。うん。
わいい。柴犬。